まずはニュースゼロ編。今回現職の都知事でありながら希望の党を率いて政権交代を訴えた小池代表ですけれども、皆さんどう捉えたのでしょうか。番組が行ったネットアンケートでその本音を聞きました。まずはこの質問です。希望の党に期待できるか。結果はこちらです。失礼しました。効果音のボタンを押し間違えてしまったのだが、希望の党に期待できるか。結果は間違えるタイミングが悪すぎた。